Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3 100 Poets, 1 Verse. Module 8 Poem 19 to 21 Presenting Human Emotions, Disappointment and Anxiety in Love. Writer Unita Sachidanand. Narrator Unita Sachidanand. UGC EPG Pathshalae Yokoso. デリ大学東アジア研究家のウニタ・サチダナンと申します。ペーパー3、百人一首。モジュール8、歌19から21まで。人間の感情を表す。恋に不安、絶望感。書き手、ウニタ・サチダナンド。読み手、ウニタ・サチダナンド。学習目的。本モジュールでは、大倉百人一首の第19番、第20番、第21番の和歌について学習します。キーワード、なにわ型、足の、節の間も、repeat、節の間も、泡で、わびぬれば、身を尽くす、今今、長月の、有明け、町いで、するかな、はじめに。第19番の一首は、伊勢の和歌であり、恋への絶望感を表しています。第20番の一首の作者は、元吉親王であり、激しい恋の情を表現しています。第21番の和歌は、蘇生奉仕の歌であり、裏切られた、待ちくたびられた心と恋への恨みを表現している歌であります。本モジュールの3つの歌は、恋への絶望感、恨みと激しい恋の情けまたは情を描いています。一番最初の歌は19番目の歌ですが、これから歌を読みましょう。なにわ型、短き足の節の間も、泡でこの世を過ごしてよとや。この歌を仮名遣いで見ると、泡の和は歯と書きますが、読むときには泡です。もう一つはなにわ。なにわの和は書くときに歯ですけれども、読むときに和となります。もう一度読みましょう。なにわ型、短き足の節の間も、泡でこの世を過ごしてよとや。出典、商材歌集の新古今集恋1、1049番目の歌です。この歌の大事なポイントですが、恋が実らなかったことから生まれた絶望感、人生がいかにも
痛ましいものとして見つめられている歌であります。歌人ですが、伊勢という歌人ですね。伊勢は上藤原継影の女で、父の感銘によって宮氏の呼び名としたのであります。はじめは宇多天皇の皇后七条の妃敦子に仕えているうちに、妃の兄の中平と恋に陥り、やがて宇多天皇の寵を得て、結城親王を生んだのであります。後、さらに宇多天皇の第四王子、敦慶親王との間に中司を生みました。晩年は不遇であったようでありますが、美人で心優しく能書でありました。直線集には170余り集の作品が取られているほどの歌人で、情熱を吹く余暇に包んだ音楽の画風によって堂々と後建州時代の慶州作家を代表していると思われています。この歌集である伊勢集は自称伝的な歌物語として優れたものであります。意味ですが、浪速型に生えている足の短い節ですね。と節また節との節と節との間のようなほんのわずかな短い間さえ合わないでこの世を過ごせとおっしゃるのですが、この歌のごく語彙と解説を見ましょう。浪速型、現在の大阪湾の一部ですが、設置の入り江になっていて、足が生い茂っていった。難波は現在の大阪市やその周辺の古い呼び方です。ガタですね。浪速のガタ。ガタは潮が引いたときに干潟になる沿線の海岸です。短き足の。足はイネ科の草です。水辺に自生し、自分で生まれることですね。節と節の間に短い場所なんですが、小句からここまでが上言葉です。節の間、節と節との間、足は節と節との間が短い。だから、節の間といえば、非常に短いことを表します。合わで、合わないで、この世は男女の中、人生、世間などのことです。ここでは男女の中から人生のいいへと広がっています。すぐしてよとやてよは官僚の助動詞、数の命令形です。とは引用の格上詞です。干渉、恋人の連れなさに切なくも投げつけた恨み事であります。上の句で
優しく出て、下の句に至って一気にその情熱ぶちまけているという趣で迫力のある歌柄であります。上言葉、掛け言葉、援護の美しさはよく見られます。次は20番目の歌ですが、まずこれから20番目の歌を読みましょう。わびぬれば今わた同じ何はなる身を尽くしてもあわむとぞ思う。この歌を旧仮名遣いでも書きましたが、わびぬれば今わた同じ何はなる身を尽くしてもあわむとぞ思う。で、気をつけなければならないところは2箇所にありますが、また前と同じように、あわむの和ははと書きますが、読むときに和です。思うのうは書くときにふと書きますが、読むときにうです。もう一度読みましょう。わびぬれば今わた同じ何はなる身を尽くしてもあわむとぞ思う。出典商材集5000集5位5 960、大事なポイントを見ましょう。自分自身を滅ぼして王政を遂げようとする激しい恋の情けまたは情がこの歌に含まれていると思われます。作者の元吉親王は陽勢天皇の第一王子であります。平武教となり、天行6年880に54歳で亡くなりました。元吉親王集には760集が収められています。直線集には20集が入っているくらいであるから、その歌人としての位置は低くもないのであります。女系の歌などに優れていますが、大日本史に和歌を好み、甚だ色を好むということが知られていますが、いろいろの女性との贈答歌も目立っています。この歌の意味を見ましょう。このように辛い目にあって思いわびて暮らしておりますからには、今も身を捨ててしまったと同じことです。いっそ破れかぶれに、何はの身を尽くしという言葉ではありませんが、身を尽くしても捨ててもを愛したいと思います。語彙と語句の説明を見ましょう。わびぬればのわびは心の晴れない状態を言うのです。それで辛く思い苦しんでいるという意味です。今はた同じ。今は今ということが、今は老健した今となってはのと意味です。はたはまたの意味です。身を尽くしてもの身を尽くしは、身を尽くし、水の新鮮を船に知らせるために立てる杭と、身を尽くし、身を滅ぼすこととをかけているとのことです。身を滅ぼすこととをかけている。瞳を
投げ捨てても言うという意味です。あわむとぞ思うのむは意志の助動詞です。思うは係助詞、ぞの結びで連体形です。早速、鑑賞に入りましょう。この歌は藤原時平の女、矛と親王との三つが現れて後、親王が相手に使わしたものであります。死ぬほどの激しい悲恋に、悲しい声ですね。悲恋に身を焦がしているものの激しい情熱、情縁が見られます。身を尽くしてもは切羽詰まっての叫びであります。身を尽くしてもはここでは身を滅ぼすことの意味です。21番の歌。これから歌を読みます。今今といいしばかりに長月の有明の月を待ちいでつるかな。この歌を旧仮名遣いで書きましたが、読みましょう。今今といいしばかりに長月の有明の月を待ちいでつるかな。気をつけなければならないことは2箇所にあります。今こむを書きましたが、こむをこんと読みますが、いの場合は2番目のいをひと書きますが、読むときにいとなります。もう一度読みましょう。今こんといいしばかりに長月の有明の月を待ちいでつるかな。出典、正在集、公金集、恋4、691。この歌の大事なポイントを見ましょう。待ち続けていた男のために明け方になって有り明けしまったの月が出てしまったという歌であります。この歌の歌人ですが、創世星は創上辺明在族の時の子で、俗名を両峰源利と言いました。清和天皇に仕えて、父が星の子は星になるのが良いと言ったので、その意に従って出家したと伝えられています。大和物語。直線集には60首の歌が入手されています。歌の意味を見ましょう。すぐにまた来ようと言ったばかりに、この9月の長い夜を今か今かと待ちに待っているうちに、とうとう待ちもしない有明の月がそれを待ってでもいたように出てきてしまったよの意味になります。語句今今とは今来ようとを続け行こうとの意味です。長月は陰暦9月の異名です。有明の月は夜が明けてまだ残っている月の意味です。陰暦16日より後になると月が遅く出るから、まだ月が空に残っているうちに夜が明けるので、この名があるのであります。待ちいでつるかな。
町の主語は自分。いでの主語は月。男の来訪を待っているうちに月が出てしまったという関係を凝縮していった表現です。鑑賞を見ましょう。女の立場で読まれたものでありますが、つまり男からすぐに行くよと言って来たのを信じて待っていたが、とうとう男が来なくて待ってもない有明月に会ってしまったという嘆きを訴えたものなのであります。今今というような相手の言葉を読み込んでいるところや、長月の有明の月をという息の長い畳みかけた言い方をして、長屋を待つ身のわびしい思いをうねらせているところに優れた技巧が見られます。足節用の隠語は効果的であります。結論。このモジュールの3つの歌の大事なポイントをもう一度見ましょう。19番の歌では、足の節、節ですね。足の節の間が短いことを時間の短さも考えられ、ほんのわずかの時間の仰せもできない恋の痛ましい現実を浮かび上がらせようとしている歌です。20番の歌は、我が身を滅ぼしても、恋する心はむしろ強められている歌であります。21番の歌では、男の来訪を待っているうちに月が出てしまったという関係を知らせる歌であります。この3つの歌を語彙と文法の説明と、あと意味を見てよく理解していてください。楽しんでください。以上です。